com。 空城城太郎、歌舞伎町ホストクラブニコで、その甘いルックスと徹底した自己分析、そして彼を語る上で欠かせない要素、某人気アイドルグループラウールとウリ二つの顔を武器に、業界で今最も注目を集めるホストである。実はホスト TV が彼に密着するのは今回で3度目。僕は慶応義塾大学でも中退です。学費を自分で払うようになって、お袋がなくなったから学費払うようになって、自分で学費払うために、お昼は道路工事ガテン系でアルバイトしてて、夜キャバクラのボーイさんやって、で学校みたいな、で休学とかいろいろうんぬんかんぬんいろいろあったんですけど、生い立ちから2個移籍後の密着、これほどまでに空城城太郎を追い続ける理由、それは TikTok や Instagram、Twitter などの SNS 発信はもちろん、そこからさらに飛躍し、2022年はテレビ番組にも複数回出演、ホストとしての彼を知らない層からも多くの反響を得た。今振り返るとめちゃくちゃ忙しかったですね。それこそ初めてね、2月にナンバーを取らせてもらって、3、4とナンバー3くらいまで入ってたのかな、4くらい。5月に再びナンバーワン、5月からずっとグループでナンバーワンは死守させてもらいつつ、で6月で上半期ナンバーワンになって、7月で8月で2個オープンして、もっと頑張るぞと思ったら9月に番組からオファーさん来てもらって、10月出させてもらって、11月なんかの収録があって、また12月オンエアしてという、収録撮影収録っていうので、ちょこちょこ雑誌とかインタビューも入らせてもらってっていう感じで、でジャニーズメンバーの活動もあって、ジャニーズの2をカタカナの2じゃなくて、似てるの2でジャニーズっていう、いわゆるそっくりさんメンバーで集まることがあるんですけど、その中でも YouTube で撮ってるメンバー、特に仲いいんですか、定期的に集める5人がいて、そうですね、あれ実は1月1日か、簡単にオンエアしてもらって、テレビ東京さんから声をかけてもらって、番組さんが多分知っててくれたのかな、そのまま起用してくれて、でガチャって言ったら、みんないるってなって、少し何て言うのかな、ジャニーズっていう存在っていうのが広げられてるというか、メディアに少しずつですけど浸透させてもらってるのかなっていうのは非常にありがたいことだなと思って、賛否両論多分モノマネってあると思うんですけど、特にジャニーズなんて似てないとか真似しないでなんて多分言われることも多いと思うんですけど、4月1日のゴールデンタイムに起用してもらえるってことは、多分少なくともテレビ側メディア側も使いたい使ってみたいって多分思ってもらっての起用だとは思うんで、そこはいい意味でプラスに捉えていいんじゃないかなとは。ジャニーズっていうものが10月よりかは1月の方が公というか肯定的というかプラスな存在に明るみになったんだなと思って、すごく嬉しかったです。あの瞬間はテレビではそのジャニーズメドレーっていうのがあって、サビだけでメドレーで踊りましょうっていうのがあって練習しました。体育の授業だけです。ひたすら動画見て、それこそ収録の1日前くらいに湾岸スタジオに入って、ダンスの先生みたいな人と2日連チャンで踊りましたね。3、4時間、4、5時間くらい。1日目4、5時間、2日目4、5時間で、3日目朝から昼まで踊って収録入ります。で、3回くらい踊ったので、それでも本番でした。めちゃくちゃ緊張しました。ありがたいことに2つコーナー出させてもらって、10月顔だけそっくりさんっていうのとジャニーズメドレーっていうのがあって、メドレー終わった瞬間、胃かな、みぞおちがめちゃくちゃ痛くなって、もう水飲めなくて、多分相当緊張したんだなと思って、その YouTube メンバーとは2週に1回は会ってるかな、最近 TikTok 撮ったり YouTube 撮ったり、あとはそれ以外の何人かでもフジテレビに出演させてもらったジャニーズメンバーでグループラインがあったり、結構交流はいついつ、例えばいついつ TikTok 撮りたいから予定ある人来ませんかとか、何するからどうですかっていう持ちかけであったりとか、まあ、今後についてこういうのできたらいいねとか、ちょこちょこ僕としてはプライベート、クラビニコっていう仕事、ホストと、もう一個の居場所というかに慣れてるので、個人的にはすごくありがたい環境、居場所だなってめちゃくちゃ思ってます。いいなー、すいませんね。
緊張しなかったのとか、めっちゃ決まってるねとか、あ、喜んでくれてましたよ、よかったねって、番組さんから見つけてもらって DM ダイレクトメッセージが来て、出ませんかって声をかけてもらったので、よかったね、続けてきたものが見つけてもらってとか、有名になれるかなとかね、そういう話をしましたね。みんな喜んでくれたんでよかったです。めちゃくちゃ温かみのあるキャスト、姫様、ナインキンさんだなと。それこれ録画しましたよとか、キャストの人とかもで、ストーリー上げてくれてみんな見てねとか拡散してくれてるの、本当ありがたいですよね。嬉しいなってマジで思います。何個ですか？一番好きなのはこれ、ウィズラブっていう、滝沢歌舞伎っていう、一番思い出があるのは DD になるかな。たくさん聞いた、その動きとかでもダンスからも聞いたんで、あとプラスアルファだったらひらりと桜っていう、これも滝沢歌舞伎なんですけど、これはシャンパンコールに使ってました。ダンスかな、踊り、彼自身もちっちゃい幼少期からすごく真剣にダンスは取り組んでたので、ただダンスが上手いだけではなく、妖艶というか表現力が豊かというか、長身から出る手足だったり表現力だったり、詳しい人はもっと詳しいからどうなんですかね、わかんないけどですけど、でも好きなところ喋ってるすごい目がキラキラして12月にそのスノーマンのメンバーの深澤辰哉さんが本人として登場してくれましたけど、いわゆるラウール君ファンが1回もまだないです。もちろんございますけど、どうなんですかね。それこそ多分肯定派の人からしたら共演してほしいって人もいれば、まあ、否定派も否定派で、じゃあラウール並べろや、違いを見せつけてやれっていうコメントもいただきましたし、並ぶことによってそのラウール君のファンの人は、並べてずるいとか僕にヘイトがたまるのか、それでもよかったねって言ってくれる人がいるのか、どういう気持ちにさせてしまうんだろうっていうのは困惑してますね。会いたい気持ちももちろんございますけど、ここが欲しくなるのか、でもいいか。ラウール君好きな地名の方いらっしゃるんですけど、は似てるって言いますね。それこそ全然すんごい細かいところで言うと、字が似てるとか、男っておうちを男性の男じゃなくて漢字の漢書くんですよ、僕で。ラウール君もそう書くみたいで、理屈っぽい、論理っぽいとこ似てるって言われますね。俺は作詞だからっていう言葉を本人が言ったり、手は打ってあるじゃないですか、そういうなんか言い回しっていうんですかが似てるって言ってもらったり、見た目以外めちゃくちゃ嬉しいですね。でも恐れ多い方が強いので、ね、ありがとうっていう反面ごめんねっていう。5、6時まで起きてることが最近多くて、 SNS の投稿ネタとか探したりで、大体収録が朝早いんで、でもそのまま寝ずにタクシー乗って湾岸スタジオ行って、夜までなんで大体9時とかで、帰り寝て、タクシー移動で寝て、ジャニーズメンバーといろいろある時は昼前後から12時以降かで帰ってきて、なので寝るから4時間くらい、いつも通り4時間くらい寝てる。睡眠時間削るくらいですね、帰るといえば。寝る時間削らないとちょっと予定が立ててないんで。9月オファーもらって10月ってなった時にホストって紹介でさせてもらってるんで、まあ、そこの部分は妥協したくないなっていう気持ちがより一層高まった数ヶ月でしたね。だからこそ見られ方も多分あるとは思うんですけど、より仕事に手は抜きたくないなっていう気持ちが芽生えた月でもありました。手を抜いてる自分が嫌です。相手とか他の人に負けるよりも自分に負けてる自分が嫌ですね。手を抜いてることを知った自分が嫌だった。どちらも全力、常に自分を客観視することを忘れず日々前進、それが空城丈太郎。次回、お客様とのリムジン同伴に密着。お見逃しなく。